きぶりですね。来てくださって嬉しいです、ありがとうございます。埼玉の皆様だけ、お、ありがとうございます。また来てくださって嬉しいです、ありがとうございます。ボンちゃんさん、番地から帰ってきて、お、おかえりなさい、来てくださってありがとうございます。さっきぶりですね、来てくださって嬉しいです、ありがとうございます。ゆうじさん、また来て、お、ありがとうございます、また来てよって。ありがとうございます。のぞみごうさん、こんばんは。こんばんは、来てくださってありがとうございます。こんばんは。初めて、いや違う、見たことある。ありがとうございます、また来てくださって嬉しいです。ちょっとやることがあるのしばらくもできないけど見てます。お、トロさんありがとうございます。コメントできなくても大丈夫です、ありがとうございます。そっか、よいしょ。もんちゃん今日は完全優勝しました。お、完全優勝。おめでとうございます。そして還暦おじさんさん、ニーナ先生予言予知ゲームしすぎました。お、還暦おじさんさん予言目やったね、予言目。解禁賞だ、ありがとうございます。今日最後の部四次元目来てくださって嬉しいです、ありがとうございます。やった。小鉢さん、ニーナさん、こんばんは。お、小鉢さんこんばんは。2時間目二分ぶりでございます。二分ぶりですね、来てくださって嬉しいです、ありがとうございます。昼寝してた、あら。よく眠れましたか。多分疲れてたっていうことだと思うのでゆっくり休んでください。コロコロさん、本日最後の部隊、お、本日最後の部。やったね、ありがとうございます。そうなんです、今日はこれが最後になってしまいます。早いな。早、そう土曜日、昨日あれ。すごい一瞬やった。土日長いかなって思ってたんですけど、土日一瞬で終わりました。びっくり。のちりーさん、こんばんは。お、こんばんは、来てくださってありがとうございます、嬉しいです、ありがとうございます。のぞみごうさん、年齢より若く見える、お、ありがとうございます。そうなんです、私本当は19歳、本当はっていうか19歳なんですけど、なんかそんなく見えると言っていただけて嬉しいです、ありがとうございます。どこまで読んだかな。お、ドンペイさん待ってました、ありがとうございます、また来てくださって嬉しいです、ありがとうございます、嬉しい、ありがとう。そしてジョーさん、こんばんは、1時間ぶりです。お、ジョーさん先ほどぶりです、ありがとうございます、来てくださって嬉しいです、ありがとうございます。還暦でさんのご近所で寝てばかりだとなんか昔言いましたよね、私の家だけかな。食べてすぐ寝たらなんだっけ、ロバかなんかになるって言ってた。ゆうさん、あ、お仕事終わりましたってことで、お仕事お疲れ様です、来てくださってありがとうございます、お仕事終わりに、ありがとうございます、嬉しい。ありがとうございます。そして埼玉のアロリア
シュッ埼玉のアラインさん、ニナタンお疲れ様です。お、ありがとうございます。先ぶりですね、来てくださって嬉しいです。ありがとうございます。ありがとう、嬉しいな。カズヤンさんお疲れ様。お、ありがとうございます。先ほどぶりですね、来てくださって嬉しいです。ありがとうございます。皆さんも今日ずっと来てくださってありがとうございました。小鉢さん、クマだ、やった、嬉しいね。クマありがとうございます。クマありがとうございます。くぼっちさん、こんばんは。お、こんばんは、来てくださってありがとうございます。こんばんは、ありがとうございます、嬉しいです。ハイキックおきみにさん、さっきの V よかった、さっきみ、お、ありがとうございます。そう、先ほどね、27番的リクエストはお開催させていただいてたんですけれども、こんな感じでした。じゃじゃじゃん、じゃん、こんな感じの先ほど多分見てくださってた方は分かると思うんですけど、よいしょ、こんな感じのセットリスト10位から11位じゃない、10位から1位まで出させていただきました。ありがとうございます。こんな感じでした。牛だよ。あ、そう、牛だ。ロゴじゃなかった、牛だった。そう、牛牛を、牛を、牛を、牛だ、そう。牛牛、そうなんですよ。言ってた、牛になるよって。ジョーさん、あ、スノードームありがとうございます。雪だるま、嬉しいです、ありがとうございます。そして埼玉のやすさん、ハートありがとうございます。ハート100個嬉しい、ありがとうございます。ありがとうございます。そして小橋さん、アイスクリームありがとうございます。嬉しいです、アイス、アイス。ありがとうございます、嬉しい。カリクリさん、お、ギフトすごい、ありがとうございます。バラありがとうございます、嬉しいです。あ、ウィズスターフィールドさん、合ってるかな、スターフィールドさんですよね。こんばんは、こんばんは、来てくださってありがとうございます、嬉しい。また来てくださって嬉しいです、ありがとうございます。皆さん見たかったな、あら。あらららら、めっちゃ聞きたい曲ばっかり見れなかった方多いのかな。どうなんだろう。小町さん、ありがとうございます。そう、こんな感じの選曲で歌わせていただいてました。にわかにはできません。お、どうなんだろう。私逆に、でも最近の曲はあまり、まだまだ勉強中なんであれなんですけど、昔の曲はそう、大体大体ちょっとならわかるので、ジャンマーサーさん、無音でこんばんは。あ、ありがとうございます。まだ仕事中、こんばんはってことでありがとうございます。多分ジャンマーサーさんはおそらくここかな。ジャンマーサーさん、ありがとうございます。お仕事頑張ってください、ありがとうございます。心に響く歌声ありがとう。いえいえ、こちらこそ見てくださってありがとうございました。嬉しかった。
たかったお見た見たかった方がいっぱい。おいっす、おともさんありがとうございます。また来てくださって嬉しいです。ありがとうございます。おいっすおいっすありがとうございます。リエスさんこんばんは。おこんばんは、来てくださってありがとうございます。やったね、嬉しい、ありがとうございます。そして土踏みさんこんばんは。今日の AKB48 あ、そっか、行くって言ってらした、行ってはりましたもんねよかった、楽しかったならよかったですうんと、去年初からうなぎの調子でした。おいいな、なんか毎日いいの食べてますね、土踏みさん埼玉さんの中の昔の曲の方いい感じするよね。どうなんだろう、私は最近の曲あんまり知らないのでなんですけど、昔の曲、そうですね、ママの曲はちょっとわからないから何とも言えないんですけどうん、難しい。あ、チャオマイさんこんばんは、間に合った、やった、こんばんは、来てくださってありがとうございます嬉しいです、間に合ってよかった、ありがとうございます。よし、ということで改めまして自己紹介させていただきます。 SKE48 さんの第9期生オーディションに参加させていただいております。あ、そう、キャッチフレーズができたんでキャッチフレーズを言いますちょっと待って、見たい見たい見たい、どこだっけ。そう、先ほどキャッチフレーズを決めていただきまして、こちらがじゃん、あ、わかった、ファンの皆様とつながって SK48 を担っていきたい、エントリーナンバー27番のニーナトンです、よろしくお願いします。出てきたちょっと遅かったけど、よかったよかったよろしくお願いします。そうそう、さっき決まってキャッチフレーズ、さっき今日の2部かなで決めさせていただきましてなのでなんだろう今日はそうやらせていただきました。皆さんポンって言ってくださったやつが結構お気に入りなので嬉しかった。そしてプロフィールがこちらになっております。プロフィール見ていただいたら分かると思うんですけども、誕生日が11月27日の5日前かなに19歳になりました。身長160センチ、出身地が京都生まれの大阪育ちです。そして趣味が歌うことと寝ること、そして特技がハンドスプリングっていうアクロバットの技とフラットの技と、まつげにつまじを乗せることができますそして主演が松村香織さんです。そしてこっちこちらに載ってるんですけれども、私がもし SKE48 さんの9期生になったら、日本のアイドルといえば SKE48 と言われるように、 SKE48 単独で名古屋ドームに立てるように先輩方と一緒に人生をかけて頑張ります。7期生8期生さんとオーディションを受けてきているので、今回こそ夢のスタートライン出したいです。なので皆さん応援よろしくお願いします。お願いいたしますイエーイ。ということで、あ、そして夜の部から来た方に説明させていただきますとじゃん、これツイッター拡散ハッシュタグというものができまして、ピントがあんまり合わないのかな、くらい後ろ、あ、ごめんなさい、後ろ行けばあれかな、よいしょ、どうだろう、ここに貼らせていただいてるんですけど、ツイッター拡散ハッシュタグができました、イエーイハッシュタグ SKE27番ニーナタン、もう一つもう一つ SKE48 第9期生オーディション、このね2つのハッシュタグをつけてぜひぜひぜひツイートしてくださったら嬉しいです、お願いしますということで
自己紹介させていただきました。チャオマイさん、こんばんは。やっと、お、ありがとうございます。来てくださって嬉しいです。こんばんは。ありがとうございます。ミニドンさん、お、お、お、あ、チャオマイさん、さっき読んだ。ミニドンさん、こんばんは。こんばんは、来てくださってありがとうございます。嬉しいです。あ、パチパチ、ありがとうございます。そう、キャッチフレーズができたんですよ、キャッチフレーズ。そして、ボンちゃんさん、パチパチありがとうございます。やったね。ミッキーさん、ただいまです。お、おかえりなさい。また来てくださって嬉しいです。ありがとうございます。ご飯食べてきました。お、帰りなさい。ご飯食べた、よかった。また来てくださって嬉しいです。ありがとうございます。そして、白熊さん、こんばんは。お、こんばんは、来てくださってありがとうございます。嬉しい、ありがとうございます。みんなたんやっほー。例えば推薦コメント書きました。あれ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 は私の知らない会計さんか。推薦コメント混ぜていただきました。ありがとうございます。そう、あれでも名前いなかったのか。よいしょ、名前、名前名前、名前あった。会計さん、ありがとうございます。さっき見てなかった。よいしょ、推薦コメントしっかり読ませていただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。あ、そうだ、そして先ほどあった、書いてくださってたヘオさん、ありがとうございます。いつも見てくださってるみたい。ありがとうございます。推薦コメント読ませていただきました。ありがとうございます。嬉しかったです。もう見てるかな。ありがとうございます。そう、推薦コメントね、たまに、なんだろう、よいしょ、見てくださってる方すごく多くて、書いてくださってる方すごく嬉しいです。ありがとうございます。そして、どこまで読んだかな。かいちーさん、になったやん、ほせぶ先生、あ、読んだ、ごめんなさい。埼玉のやさん、自分はもともと AKB4 って高めの人なんですよね。さっきから好きな、お、一緒ですね。私も、もともとの推しメンは、高橋みなみさんで、アイドル好きになったきっかけも、高橋みなみさんなんですけど、そう、私がアイドル目指すきっかけになったのが高橋みなみさんなんです。そんな全然初期とかじゃないんですけど、何年前だったけど、結構前です。カイテイさん、見れなかった昼間にタグとかキャッチフレーズとか、あ、そうなんですよ。今日はそのツイッター拡散ハッシュタグとかキャッチフレーズとかを決めさせていただきました。恥ずかしい。はい、うわー、混ざった。ゆうさん、ハッシュタグ黒だから見るね。お、よかった、ありがとうございます。そう、若干でも反射してるんですよね。そう、よかった、見えてて。ありがとうございます。そして、明日映画の後温泉入りに、お、いいな、ミッキーさん。映画、あ、あのハリーポッターか、さっき言ってましたね。私今やってる映画だったら、もうアイドルは見たんで、ボヘミアン・ラプソディが見たい。ラプソディが見たいなって思ってます。そう、工作さん、ニナタ戻ってきたよ。お、工作さん、お帰りなさい。また来てくださって嬉しいです。ありがとうございます。パチパチ。戻ってきてよって、嬉しい、ありがとうございます。白駒さん、
AKB が見たうんちゃんとかがじゃないとった。お、AKB ビンゴ最近のかな。私関西住みなので AKB ビンゴ見れなくてごめんなさい。カイチさん多分星集め行ってました、ごめん、ね、あ、よかった、全然大丈夫です、すいません、こちらこそありがとうございます。カイチさん見れたかな、見れましたか。カイチさんありがとうございました。推薦コメント書いてくださって嬉しかったです、ありがとうございました、やったね。見れてたかな。昨日書いてくれてありがとう。あ、いえいえ、こちらこそ推薦コメント書いてくださってありがとうございました。そう、推薦コメント本当に励みになってます、すべて読ませていただいてますし、すべてスクリーンショットさせていただいております、ありがとうございます。そして、あ、ヘオさん静かに見てました、 ありがとうございます、嬉しい。よかった、見てくださってた、ヘオさんしっかり推薦込めて読ませていただきました、ありがとうございます。静かにでも見てくださってるのすごく嬉しいです、ありがとうございます。そして、あ、チャマさんおはずです、チャマさんあれかな、2年前も見てくださってましたか、違うかな。違うか、初めてだったら、本当に初めてだったらごめんなさい。27番としては初めましてかな、多分。2年前にも見てくださってた気がする。違うちゃまさんかな。あ、見てました、やっぱり。ありがとうございます。お久しぶりです。嬉しい、ありがとうございます。改めまして、27番としては初めまして、SKE48 さんの第9期生オーディションに参加させていただいてます。エントリーナンバー27番のニーナタンです。よろしくお願いします。嬉しい。ありがとうございます。初めまして、改めて。ありがとうございます。ちょっとコメントを読んでいきます。あ、ひろかさん、こんばんは、ありがとうございます、また来てくださって嬉しい、ありがとうございます、ひろかさんこんばんは、ありがとうございます。そしてスターフィールドさん、いいね、ありがとうございます、いいね。ありがとうございます、嬉しいです。そしてバラも、あ、ありがとうございます、バラ。ありがとうございます、スターフィールドさん。ももさん、こんばんは、お、こんばんは。また来てくださって嬉しい、すごい皆勤賞。嬉しい、ありがとうございます、ももさん解禁。スターヒールさん、ハートありがとうございます、ハート嬉しいです、ありがとうございます、ハートハート。カイジーさん見れました、ありがとう、すごいしました、あ、よかった、見れて。こちらこそありがとうございます、嬉しかったです、副賞。嬉しい、ありがとうございます、あ、推薦コメント今また届きました、後でまた見させていただきます、ありがとうございます、嬉しい。みなたお疲れ様です、あ、ミッキーさんこそありがとうございます、ミッキーさんの方こそお疲れ様です、ありがとうございます。あ、タヒルダさん、ハート100個ありがとうございます、ハート嬉しいです、ありがとうございます。そして見てました、お、そう。やっぱりまたまた参加してびっくりしました、お。ありがとうございます、そうなんです、あの8期生さんのリベンジとしても、リベンジとしてまた挑戦させていただいております。今回こそはね、絶対スタートライン立ちたいです、なので頑張ります、ありがとうございます、ちゃまさん。嬉しい。ボンちゃんさん、スノードームありがとうございます、嬉しい、スノードーム、で雪だるまありがとうございます。すごい、お、星5個あります、お、ミッキーさんありがとうございます、嬉しいです、星様ありがとうございます。そしてボンちゃんさん、ハート100ありがとうございます、ハート嬉しいです、ありがとうございます。そしてそして、お、すごい、めっちゃギフトありがとうございます、ハート。そして還暦おじさんさん、朝からずっと見てたから目が疲れちゃった、明日されてこれで失礼します、明日までしましました、あ、こちらこそ朝からずっと見ていただいてありがとうございました、
ホットタオルとかぜひぜひ、それでホットタオルとかなんだろう、冷たいタオルとか交互に当てたりして目休ませてくださいね。ずっと見てくださっててありがとうございましたゆっくり休んでください。また明日お会いしましょう。ありがとうございます。バイバイありがとうございます。そしてビジュースターフィールドさん、ハートをめっちゃいっぱいありがとうございます嬉しい。そう、あのね、よし、そしてさっき、おいしょ、また明日、あ、ミッキーさんもまた明日ってこと、おやすみなさい。お、ありがとうございました。来てくださって嬉しかったです。また明日お会いしましょう。おやすみなさい。ありがとうございました。バイバイおやすみなさい。よし、ということでさっきのね、27番的リクエスターは見れてないって方がなんか結構言い張った気がするので、どうしよう、時間的に4曲ぐらい歌える？うん、無理か。1回3曲にしよう1回、先ほどやらせていただいたこのリクエストアワー、27番的リクエストアワーから3曲選んでもらって、皆さんにアンケート取ろうかな。アンケートでちょっと3曲選んでいただいて、それを歌おうかなって思います。どうでしょう見れなかったって方が結構いらっしゃったので、どうかな見れなかった方でももう一回、なんだろう、さっき見ていただいてた方はあれかもしれないんですけどちょっと同じ曲にはなっちゃうんですけど、アンケートで10曲から選んでいただいてやろっかな、まなみなさんありがとうございます。やほやほまた来てくださって嬉しいです。ありがとうございます。杉さん、やや、おおやほやほ、やや、やや、ってことでありがとうございます。や今日もたっきりですね、来ていただいてありがとうございます。そして第3ハクトさん、お疲れ様、お、ありがとうございます。お疲れ様です。今日も先ほどぶりですね、来てくださってありがとうございます。土地けへんかった、アロマどこだビジネスタヒルさん、すみません、仕事してました。あ、全然大丈夫ですお仕事お疲れ様です。来てくださって本当にありがとうございますそう、ちょっと聞けなかったって方が結構多いなって思ったので、見えなかったよ。まだ聞ける、そうですね、結構なんか見てなかったなって方が多いからありがとう、お、ボンちゃんさん52になった、ありがとうございます。嬉しい、50ありがとうございます。そして杉さん アフターレーンがいいです。お、アフターレーンもいい曲ですよそう、でもちょっと一応この10曲から選ばせていただきます。やったー、イエイやったね、イエイ。そうどうかしてる、お、ちょっとじゃあアンケート取ろうかな。10曲からどうしよう、3曲だから1人3票1人3票 ?1 人3つまでかな ?3 曲か !1 人3曲まで選んでいただいて、皆さん覚えてくださいね。3曲まで選んでくださって、選んでいただいて、投票していただけたら嬉しいです。そう、本当に、あ、ありがとうございます、のじりーさん。全然皆様こそ。本当にずっと配信見に来てくださってありがとうございます。目とか疲れたら全然休んでくださいね。そしてやめとめと、お、ぜひぜひ投票を。じゃあちょっと順位の振り返りだけボーっとするので、3曲何番か覚えてください。
1番10位、君と僕の関係、9位手もでも涙、8位ウィンブルドンへ連れてって、7位枯葉のステーション、6位初日、いきますか、こっちです。次、5狼のプライド、4リオの革命、3私は私、2僕は知っている、1松村ラブ。ということで、このね10曲の中から、あ、破れちゃった、10曲の中から選んでください。3曲まで数字で、じゃあ行きます。投票開始します。1人3曲選んで投票してください。ということで、ちょっと破れちゃったけど、よーいどん、行きます。じゃじゃん、ぜひぜひ投票をお願いします。3曲選んでください。1人3曲までよいしょ、じゃじゃん、結構分かれるかな。どうだろう、すごいいっぱいありがとうございます。投票者ありがとうございます。今3位、そうなんですよ、皆様のおかげでなんと今3位なんです。ありがとうございます。嬉しいです、ありがとうございます。でもでも来て、お、なんでしょう、1人3曲までなら全然投票してください。じゃじゃん、何番が1になるかな。結構やっぱりバラバラですね。投票からありがとうございます。松村ラブ、お、どうだろう。何が多いんだろう。投票さん、お、ありがとうございます。何時だい、33分、あ、じゃあ34分になったら締め切ります。あとね40秒くらいかな。40秒くらい、あと3曲選んで、まだ投票してないって方、3曲選んで投票してください、お願いします。終わり、お、ありがとうございます。そう、投票。あとはあと20秒。まだ投票してないよって方はぜひぜひ投票をお願いします。あ、なんかありがとうございます。そして、あ、あと5秒かな、いきます。4、3、2、1、0ということで終了します。じゃん、お。2、1、5ということで、 5?5 かな、これ5だ。2、1、5、ちょっとどういう感じなのか写真撮っとこう。記念、よし、これで皆さんの好みが分かった。僕は知っている、松村ラブ、オオカミとプライド、を、じゃあこの3曲かな、歌わせていただきます。9か、9も人気だ。手もでも、あー、手もでも、なるほどなるほど。8ウィンブルドン、おお、なるほど。6が初日、ふんふんふん。10が君と僕、おお、なるほど。なるほどなるほど、結構同率かな、3とかが、私は私、47、リオの革命、カレーのセッション、おお、なるほど。ということで皆さん、投票ありがとうございます。ということで、オオカミとプライド、松村ラブ、僕は知っているの3曲歌わせていただきます。数えたら、あら。でもでもね、あとちょっとだった、どうだったっけ、ちょっとちゃんと写真撮ってきますね。よいしょ、消えちゃうとか、前に、よいしょ、よし、オッケー。そう、でもでもあと 3%、 0.3%、 ん、違う。あ、嘘、 1.3% かな、届かなかった。ということで、でもでもし、そう、ということでですね、あ、アイドルさん、こんばんは、ありがとうございます。こんばんは、来てくださって嬉しいです、ありがとうございます。ということで、27番的リクエストアワーから、オオカミとプライド、僕は知ってる、松村ラブの3曲、順番的にはオオカミとプライド、
アテムラブ僕は知っているという曲を、という曲を曲を皆さん投票してくださってありがとうございます。ということでこの3曲歌いたいと思います。時間があれば、あ、本当だ、じゃあ 歌えるかなよいしょ、ちょっとねイヤホン準備しますよいしょ、また歌うよいしょ。そう、でもなんか3位と4位の方が接戦だったのでなんならよいしょ。必要者リクは確かに私が選んだ曲の中からさらにリクワを よし、オオカミとプライドからですねよいしょよいしょ、よし到着飲みます。よいしょ、よし、ということで皆さんが選んでくださった曲3曲目、1曲目か、オオカミとプライド聴いてください風に膨らむ真っ白なスカート、誰かを好きすぎるせいかしら、名前呼んでも知らんぷりするの、ハートのダーツ外したみたいね、子供扱いしないでほしい、私これでもレディーなの、本気なのにあなたがじれたい、お行儀良すぎるわ、私の狼さんはなぜか臆病ね、あなたがじれたい、お行儀良すぎるわ、羊を前にしても襲わない、キスくらいしてくれなきゃ私にだってプライドがあるわ。ということでワンコーラスだけなんですけど、オオカミとプライドを歌わせていただきました。ありがとうございますちょっと緊張した。よし、でもさっきより楽しかったパチパチありがとうございます。これ歌わなかった、お最初はありがとうございます。あ、ゆういちさんこんばんは、ありがとうございます。今歌を歌っておりますいい声ありがとうございます嬉しい、ありがとうございます。かわいいね、ありがとうございます嬉しい、皆さん聞いてくださってありがとうございます。パチパチありがとうございます。よき嬉しいハートありがとうございます、スターフィールドさんということで、ということで、ということで、オオカミとプライド歌わせていただきました、ありがとうございます。お、四分音符と、八分音符あ、16分終わる。タンタンタタタンタタタンタンタタンタン。あ、ニナタンこんばんは。ココアさんこんばんは、来てくださってありがとうございます、嬉しいタンタタタタタタももさんパチパチ、お、ありがとうございます、パチパチどこへ好き、ありがとうございます、嬉しい。スターヒルズさんハットありがとうございますだ、懐かしい、お嬉しい、ありがとうございます。心地いい声、お、嬉しい、ありがとうございます。まっすぐのとこありがとうございます。友達として、お、いいな、お寿司いいな、しばらく食べてない、美味しい。ということで早速なんですけれども、次
よし、投票的にですね次が皆さんが選んでくださったリクエストは2曲目が松村ラブだったので2位かが松村ラブだったので松村ラブ歌わせていただきます。ありがとうございます。あ、小鉢さんとかありがとうございます。タコありがとうございます。水田さひるさんハートありがとうございます。どうなんだろう全然わかんない。よし、ということで松村ラブ歌わせていただきます。ちょっと手もでも頑張って歌いたいなので松村ラブを歌わせていただきます。ありがとうございます。あ、アイドル好きさん、あれスノードームだ、ありがとうございます。雪だるま、あ、ニナタコもリュークさん、ありがとうございます。リュークさん来てくださって嬉しいです。ありがとうございますということで、ということで皆さんが選んでくださった第2位松村ラブを歌わせていただきたいと思います。それでは聴いてください。歩いて帰る学校の帰り道、今日も発見、あなたを見ると胸がときめいてる。バスケ部の先輩、夢見がちな私にどうかチャンスください。先輩のことだけを研究ね、こっち見てよ、どんな時でも考えちゃうの。誰が好き？私かな。ずっとぐるぐる私の気持ち、嫌じゃないかな。言葉遣い気をつけて話しかけようかな。松村ラブということで松村ラブを聴いていただきました。皆さんコメントでコールしていただいてありがとうございます多分そうですね、2年前からたくさん歌っていただいておりまして、松村ラブありがとうございます。松村ラブを聴いていただきました。ありがとうございます。あ、ゼロさんいいねありがとうございます。嬉しい、いいねありがとうございますバチバチやった、嬉しいです。ありがとうございます。松村、お、やったありがとうございます。ということで、手もでもまで歌いたいなので次いきます。皆様が選んでくださった曲の第1位がじゃんじゃんって言っても1位があれなんですよ。2位の僕は知っている、こちら僕は知っているだったので、僕は知っているを歌わせていただきます。本人に聞かせ、いやいやいや緊張してしまうじゃあ僕は知っている、皆さんが選んでくださったリクエストは1位僕は知っているを歌わせていただきます。よいしょ、よし絶対、いやいやそんなことないですありがとうございます。ということで、じゃあ1番の僕は知っているを聞いていただきます。ありがとうございます。あ、かずやさん、くもありがとうございます。今ねイントロが流れてる。あ、聞きます、聞いてください。僕は知っている。晴れ渡る空を見るとなぜだろう、いつでも君のことを思う。悲しみに濡れてないか、曇ってた悩みはもう消えただろうか。夢の近くは風だって、強いし晴れの日ばかりじゃない。僕は知っているよ、君のその頑張りも乗り越えた困難も、だけどまだまだ
根を上げぬ君をここから見守ってる。ということで僕は知ってるを聞いていただきました。ありがとうございます。やった、パチパチパ、ありがとうございます。あ、ココアさんいいね、ありがとうございます、嬉しいです、ありがとう。いい表情しながらの、おー、ありがとうございます、嬉しい。あ、小松さん、小判ありがとうございます、小判。SKE は、なんだろう、あれかな、関西系の SKE48 です。はー、プチプチありがとうございます。よし、なんとかテモでも歌えそう。ということで、皆さん聞きたいって4位かな、4位に入ってたテモでも時間的にちょっとギリギリだけど歌わせていただきます。よし、テモでも。ふう、よし、息を続かせよう。そう、さっきね、これデュエット曲だから息が続かなくて、ふう、よし、頑張ります。それやった。あ、ハート500個ありがとうございます。トーヒルダさん、そう、テモでも、テモでもの涙歌わせていただきます。それでは第4位だったテモでもの涙歌わせていただきます、ありがとうございます。ということで聞いてください。あ、よかったよかった。降り始めた細い雨が銀色のどんちょうを下ろすように幕を閉じた。それが私の初恋、待ち伏せした二つ目の路地、声もかけられないまま下を向いたら紫陽花も泣いていた。こんなに会いたくても、こんなに好きでも、目の前を通り過ぎてく。それでもこうしてあなたを見ている、この場所から。こんなに会いたくても、どんなに好きでも、振り向いてさえもくれない。傘さしてるのに頬が濡れるのはどうにもできない。でもでもの涙ということで、でもでもの涙歌わせていただきました、ありがとうございます。そう、でもでもは覚えてるんですよ。でもでもの涙歌わせていただきました、ありがとうございます。パチパチやったね、ありがとうございます。サビテさん、お、ありがとうございます、ハート嬉しいです、ありがとうございます。そしてラボ、ありがとうございます、嬉しいです。嬉しい、あ、バラありがとうございます、ビジスタヒルさん、パチパチ。ということで AKB48 さんのテモでもの涙を聞いていただきました、ありがとうございます。いつか変わったと、ひーひーひー、かおりさんと。アンコール、アンコール、時間はまあ大丈夫だけど。いい声だね今日。あ、まなみさん来てくださってありがとうございます。そう、今日は歌を歌ってます、ありがとうございます、よかった、高橋、お、ありがとうございます、嬉しい。そう、歌を歌わせていただいております。アンコール、アンコールか、どうしよう。あ、でも
このリストに入れようか悩んでた曲があるんで、それ歌おうかな。じゃ皆さん知ってるかな、でも知ってるかな。もうなのでありがとうございます。いけ、皆さん知ってるかな。あ、埼玉の皆さん花束ありがとうございます。マイナーなのかな、研究生さんの曲なんですけど、AKB48 さんの1830m に入ってる、あぶぶぶぶあぶぶぶ曲なんですけど、チーム4さんと研究生さんが歌ってるすごみたちっていう曲なんですけどそう、つぼみたちという曲をじゃあ歌わせていただきます。ちょっと時間もないので歌えるかな、ちょっと間違えたらごめんなさい、事前に全然聞いてないからあ、オッケー、いけるそうです、つぼみたちです。アンチ、アンチじゃないつぼみたちの方です、つぼみたちの方久しぶりに聞く、お、やっぱ知ってる方もいらっしゃるんですね。知らない方もいるかもしれないんですけど、ちょっとランキングに入れるか悩んで入れなかった曲がこれなんですけどこの曲をこれしか、お、ありがとうございます。ということでちょっと時間もないのでパパパパッと歌わせていただきます。それでは聴いてくださいAKB48 さんのつぼみたちあなたに咲かせてほしい大きな夢のつぼみ、雨風に打たれてもへこたれたりしないよ、大地に根を張って待つから、いつかください、太陽を、おうおうイエーイ、おうおうイエーイ、汗と涙を流し、誰よりも努力して頑張ってきた。私にできることは何事も全力でやり抜くこと。周りのつぼみはそろそろいくつかほころび始め、期待されてるよ未来を、名前を覚えてほしい植物図鑑の中、有名じゃないけどこういう花もあるって気づいてくれるだけでもいい、日が当たるようにこっちを見て、ウォーウォーイエーイ、ウォーウォーイエーイ。ということでよいしょ、つぼみたちという曲を聴いていただきました、ありがとうございますそう、つぼみたち好きなんですよ、歌詞が言われました、お、ありがとうございます。初めて聞いてきた、お、そうなんですよ、結構いい曲そうなんです、好きなんですよね、この曲、みなさんありがとうございますビスケイテ大地で咲かせたい、お、ありがとうございます、頑張りますそう、アンチ、お、仕事屋さん仕事終わってみたらために、お、ありがとうございます、お仕事終わりお疲れ様です、見に来てくださってありがとうございます、嬉しいですどうまい、お、ありがとうございます、まだまだ全然なんですけどありがとうございますそれかけたけど、そうなんですよ、ひろこさんいい曲ですよね。うららさん、聞く時間、あ、お仕事頑張ってください、来てくださってありがとうございます、うららさん、またよかったら来てください、ありがとうございます、バイバイそして帰ってきた、あ、そうなんです、でももうちょっと歌終わっちゃったんですけど今日は歌を配信させていただきました、ありがとうございます。
二人高い。おお、あんな可愛くない。あ、お姉さん、ゆきさん、お疲れ様です。そりゃ、試合いっぱいしてたら疲れちゃいますもんね。何時だ、今。56分。ありがとうございます。よかった。あ、まなみさん、はじめまして、ありがとうございます。はじめまして。まなみちゃんさん、はじめまして、来てくださってありがとうございます。SKE48 さんの第9期生オーディションを受けさせていただいております。エントリーナンバー27番のりなたんです。よろしくお願いします。やったー。ありがとうございます。明日かしたかし、ありがとうございます。そう、いい曲多いから好きなんですよね。だっけ、聞いたこと、こちらこそ見てくださってありがとうございました。ということで、そろそろ終わっちゃうな。明日くれく、ありがとうございます。お、まなみちゃんさん、オーディション受かったら口書きます。ありがとうございます。オーディション頑張ります。ありがとうございます。ということで、今57分30秒。明日の配信が、じゃじゃじゃん、じゃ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 ん、どこだ、あった。明日の配信が、間違えた、こっちだ。3日、17時から19時、20時から22時となっております。まだでもあと2分あるね。よし。ぜひぜひぜひ、明日はですね、メイドさんで配信します。なのでメイド服です。よかったらぜひぜひ着てください。アリスかな、なんかアリスって言われたりメイド服って言われたりするんですけど。ありがとうございます。明日から、明日も来る、ありがとうございます。皆さん嬉しい、ありがとうございます。今58分、よし。ということで、明日も17時からぜひぜひ来てください。明日はメイドさんです。そしてランキング見ます。13位鈴弘さん、12位ゆうじさん、11位かいちぃさん、10位リミットさん、9位なおちゃんさん、8位のじいさん、7位埼玉の S さん、6位ゆうさん、5位ゼロさん、4位ぼんちゃんさん、3位スターフィールドさん、2位かずやんさん、そして1位こまちさん、おめでとうございます。やったね。ということで、皆さん本当に2日間ありがとうございました。2日間、土日、朝から夜まで本当にありがとうございました。皆さん多分目疲れてるからゆっくり休んでくださいね。ありがとうございます。あと1分だ。メイドさん、そう、明日は5時からメイドさんで配信します。流れてるコメントがあるんですけど、後で読ませていただきます。しっかりありがとうございます。ということで、ババ、写真撮ります。はい、チーズ。よし、撮れた。ということで、あ、まだ大丈夫だった。急いでたけど。全然。あ、ひかりさん、初見です。ありがとうございます。もう終わっちゃうんですけど。また、コメント終わってから全部読ませてもらいます。ありがとうございます。じゃあ、また皆さん、ぜひぜひ明日お会いしましょう。SKE48 さん第9期生オーディション、エントリーナンバー27番のニーナタンでした。ありがとうございました。またね。あと5秒、バイバイ、ありがとうございました。バイバイ、また明日、おやすみなさい。